その後はビタビタだ。これで最長ダイブ。しかし300は行き過ぎ。300R はアンダーです。アンダー出した斉藤大吾、後ろに回ってしまいました。これは大きなミス。ここです。このポイントはアンダー。大きなミス。詰まっちゃったんですね。詰まったね。完璧に詰まってしまいました。全部出揃った。この勝負あり、ベスト8進出、高橋クリアキー。今シーズン初勝利。おー、今シーズン初勝利、高橋クリアキー。嬉しそうだ。すげー、クリアキー。